います。青森県の桜半島にいて、そのところ竜飛崎から今来たところです。竜飛崎からこれが秋田に向かうの、県に150キロ運転するんだけど、それの前にねちょっとその途中で降りたかったところがあって、これ北海道新幹線の停車駅です。今別町ってところある、駅で、奥津軽今別駅ということでございます。駅舎ということで新しいですよね。これできたのが、開業したのが2016年平成28年3月ということで、今から4年半ぐらい前にできたということで、その中で新青森から出てて、新青森からで 38.5 キロ地点です。まあ1日あたりのね、この辺り人口が多くはないんで、1日あたりの、乗車人員っていうのは28人ぐらいと呼ばれています。降車含まずということでね。その中で津軽海峡線ということで、もともとはだから JR の海峡線のね、いわゆるあの普通の電車走ってたんで、青果トンネルをね、これがまあ新しく北海道新幹線というかできて、函館までつながって青果トンネルを通るということで、本当はこれ乗ってみたいんだけどね、だけどこの後秋田行かないといけないんで、俺はこれ乗って青果トンネル行って函館行ってすぐ戻ってこようかなと思ったんですよ。青果トンネルちょっとあの中こうやって行ったことないんでね、まあ残念ながらここ見るだけということで、ちょっと今から駅の中どうなってるかなっていうね、鉄道マニアの方もいらっしゃいますから、ちょっと入っていこうかなと思ってます。一応まあ駅員もいると思うんだけどね、だから利用人数がやっぱり少ないですよね。でもなんかすごいなって感じがします。もともとはだからね、旧待合室があって、まあすごく4階建てですよ。ほんでそっち側がん今別の町のホールで、そこが電車ですね。でそこ一応町営の駐車場になって無料で止めれるみたいなんですよ。俺もその無料で止めてます。なんかこういう田舎の広報のね感じがいいですね、はい、この感じで、ね、新幹線近くで見ませんかということで、新幹線ホームのご入場ができるんです。入場券を買い求めるということで、大人200円子供100円安いですよね。もうちょっと取ってもいいんじゃないかなと思っちゃいますけど、1,2,3,4,5,6 ということでそれぞれ出てます。で通過するやつもありまして、両方通過したやつと、あとはねさっき7時1分発のはやぶさ25号を見ることができました。その17時6分のはやぶさ40号通過ですもんね。ということでこれ中入るので、ね、鉄道マニアかなと。改札口ということで115段これ上行くことで、まあエレベーターで行かないとあれだよね。ちょっと上に行きます。緑の窓口は6時20分22時45分、駅舎開放時間が6時から23時ということでなってますね。だから最終列車が来るという、まあ、こんな感じです。新しいですね。ちょっと今から行きます。でね、有料200円払って中に入れてもらいました。200円お店に入れてもらえるんです。で、今この先頭にいて今来ます。ちょうど時間だったので来たっていうね、ちょっと今から来ますね。楽しみです。初めて北海道新幹線です。